9分でわかる手取川の戦い。2、勢いに乗る謙信のもとに強敵が現れます。能登の国の七尾城です。七尾城は畠山氏の居城であり、京への街道から外れた場所にある城です。ここを無視してしまうと、さらに西に向かった際に街道を抑えられて補給路を断たれてしまう可能性があります。謙信は七尾城を陥落させることにします。ですが七尾城は難攻不落の城として有名なので、陥落まで時間がかかることが予想されます。また謙信のメインターゲットは織田信長です。そのため兵力を温存しなければなりません。謙信は心理的にダメージを与えることにしました。七尾城に一部を残し、残りの軍で能登半島にある城の多くを陥落させました。これにより七尾城は味方の城と連絡が取れなくなりました。